りがとうございました。ご覧ください。ご乗車ありがとうございます。特急小江戸号西武新宿行きでございます。次は東村山です。お出口は右側です。東村山の次は高田の方に停まります。このは国分寺方面、西武園はお乗り換えください。ご乗車ありがとうございました。まもなく西武新宿終点となります。本日は特急小江戸号をご利用くださいましてありがとうございました。名神高速道を走行いたしまして終点の難波までバスを進めてまいりますが、足柄サービスエリアを出発いたしまして2時間少々走行いたしまして、2回目のお寺休憩は伊勢湾岸道の刈谷サービスエリア停車する予定でございます。到着予定時間は午前3時30分前後の予定としております。次は大物です。向こう側甲子園今津西宮お越しの方は5番線停車中各駅停車の車内を通り抜けて6番線に参ります西宮駅急行にお乗り換えください。
出口は左側です。車内に傘などお忘れ物ないようにください。本日は阪神電車をご利用くださいましてありがとうございました。終着尼崎です。失礼します。
声かけたって言うてたから聞いててんけど、なんか面接の時に「いやね文字閉めろよ」って言うてんけど「できてへん」とか言うてたんですよ。そう、一番分解また変わるんですけど、文字閉めろよ。それはですか。The train is now arriving
ご注意ください。皆様、お待たせいたしました。各駅停車、高野山極楽橋行きです。次は新清水です。This is the local train bound for Koyasan Gokurakubashi. The next station is Kii Shimizu. 次は高野下です。The next station is Koyashita. 扉にご注意ください。また、お降りの時はお足元にご注意ください。We will soon make a brief stop at Gokurakubashi. This is the 最後までお待ちください。お集まりの皆様にご案内いたします。グランテンクお迎え式、開式は10時20分を予定しております。開始まで今しばらくお待ちください。にあたり、多くの期待と思いを乗せたグランテン空が間もなく当駅に到着いたします。これを祝しただいまよりグランテン空お迎え式を執り行います。私は本日司会進行を務めさせていただき、高野町公式 PR キャラクターリクボクちゃん、そして高野山改装1200年記念来訪へマスコットキャラクターこうやくん、リクボクちゃん、こうやくん、どうもありがとうございます。
りがとうございました。極楽橋駅で市内におわせておられます。ご注意をご注意ください。ケーブルカー10時42分発です。ケーブルカー42分発です。本日は南海電鉄をご利用くださいましてありがとうございました。入れていただき、知る楽しさや新たな発見が大伝説ならではの列車旅とケーブルカー10時は日本発高野山行きケーブルカーまもなく発車です。発車します。高野山行きケーブルカー発車します。扉が閉まります。ご注意ください。日本発高野山行き「
Thank you.